特にだね。あべ。よいしょ。そうだ。ちょっとあの、上のコメント考えようと思ってて、ちょっと入力してたら途中でやってた。次回の懺悔譚講座もお楽しみにって書こうと思ったら。おい、やんねよ。え、やろうよ。俺だってここまで内容濃くないもんだって。いいよ。あれか、移動場にとか。どうせ喋るだけだし。ワッとしてるやつ。喋るだけ、ワッと。懺悔譚講座も見たいですね。俺見たいよ、懺悔譚。懺悔講座って。伊吹講座なぁ。伊吹なぁ、もう俺、もう使えないからなぁ。かっこいい祖国の入れ方とかだったら、あるわ。何？かっこいい祖国の入れ方とかあるよ。かっこいい祖国の入れ方。そうっすね。相手を画面端に押せ終わってから、見てから祖国を入れれる必須とかね。聞きたい聞きたい、そういうの。あの、シャガ中足祖国ですよ。はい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 。やっぱそういうのやってもらわないと困るんだよ。次回。取られると困る。次回ちょっとお楽しみにね。じゃあ、なんか、こんなもんかな。そうね。あんまり大した内容は言ってないけど、基本的な概念。なんでそのキャラクターを選ぶんだろう。いやいやいや、ちょっと、暇つぶしにね。あ、なるほどなるほど。暇つぶしに。画面を持たせようと思ってね。なんかあるかな。もう特にねえな。うん。あとは細かいキャラ対でかな。まあキャラによって牽制技とかも変わってくるからな。オンライントレもあったらね、すごいやりやすいんだけどね。とんでもないサーバー組むというか、みんなオンライントレもし続けると、サーバーが圧迫されまくるから、はいはいはい、多分物理的に無理なんだけど。なるほど。そう。オンライントレもあったらね、いいけどね。すげえのがあれば、すげえそういうのが楽に取り戻できれば一番いいんだけど、はい。うん。じゃあ、1月ぐらいまでやって、そうね、終わりにしよっか。はい、懺悔譚みんなで下がっとっておう。 OK、 今そっと裏回りウルコンを練習しているであろうトンピーさんを紹介した。超取り戻してるから絶対裏回りを練習してるだろうなって思われる。月宮さんができないって。できない？月宮さん、やります？ちょ、やろうよ。月宮さん、呼ぼう。ずっとサガサガだぞ、これ。いいの？俺絶対負けないよ。本当に？やべ、負けたらやべえことになる。いや、楽しみ。楽しみ。キャノンだからね、キャノン。キャノン。キャノンができてからね、ちょっと同キャラね、まあ、よくなくなったんだよね。そう、セビ長押し。セビ長押し。そう、波動ぐるぐる。KKK。でもできるね。ねえ。でも、面白いよね、サガサガは。俺、ストフォーのサガサガが一番好きな組み合わせだな。おやめろ。今の奇跡。あ、でも知ってるね、今の。あれ、あ、でも違う。垂直。あぶね、もう溜まってんじゃねえか。もうさ、キャノンのせいでさ、玉打ちすげえ変わっちゃったんだよね。さあ、黄色く光っちゃダメよ。あ、出しちゃった今。出てない。あーべ。あー、飛べない。ちょい、先生。飛べない。
今のがね、飛べない移動ショット。飛んでくるんだろうな。俺は飛ばないよ。やばいやばい。ジャンプチューパーじゃねえ。ジャンプパーがいいよ。あ、そうなんだ。ごめん、飛んでた。でもさ、片方だけにキャノンが溜まるとね、もうやばいゲームになるんだよね。もうキャノンが強すぎてあかん。もう初めびっくりしたもん。え、この距離でキャノン抜けんのみたいな。生きてるぞ俺。死んでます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 か。ごめん、見た。まあ結局飛び通したら勝つんだけどね、このゲームは。残念ながら。あーべ、あー飛べねえ。あっちょっ、今のあれじゃん、ジャンプ台パンしない幅がポイントだったよ。あ、確定した。キャノン、そう、意外とね、マジね、この距離でも当たるのって距離で当たるんだよ。惜しい。あかん、負ける。弾だけで、やばいやばい、弾だけで、弾だけで、やばい、超面倒するわ。ちょっと打てないだろ、一回ガードしないと。危ねえ。一回ガードしたら絶対ステロアッパーかとこ来るからやばいな。そう、サガットの弾打ちは単性だからね。そうそう、片方側がどうしても打てなくなるんだよね。1、2、いやーでマジ負けらんねえ戦いが始まる、 これから。そう、走るのも強とジャックの使い方が最後のところにちょっとね出たんじゃないかな、ね、ジャンプしてもうたってなったな、うん、ただね、もうキャノン貯めるゲームだと思うんだよね、ほんとそうなるよね、だもん。ダセーダセー、トーミーさん、ダセー。あれでしょ、これ昔バイパーだった人でしょ、これ。そうそう、昔バイパーだった人がこうなんか強化されて、サガットというキャラクターになったり、そういう設定でしょうね。マーブルヒーローズ的なキャラクターだな。あー、頑張った。キャラも貯めていく。で、今でもサガサガって楽しいよ。そうだね、まあでもね、ちょっとね、やってる側からしたら違うんだよね、今までと。タイガーキャノンがね、終わってる。ウルプン1縛りにはいいんだな、これ。ウルプン1縛りのみ。練習にならんと。弾の威力もね、ちょっと減ったからね。やっぱ、サガットの体力が減ったから。あ、そうだね、100減ったんだっけ ?50 減ったの ?150 減った。150減ったのか。死ぬわ。ほんとね、上ショットの回転と見せかけておいて、これ下ショットの打ち合いになったりするからさ。なるね。ほんと片方側をね、打てなくなるんだよね、こうやって。左でショット見せたよね。僕だ、ミスっちゃった、今憧れた。
ピンクだ。あれピンクだ、僕の音声じゃない。おっと、何気つきみや、トンピーさんあれだからね、 1200BPR 1020やりました。ちょこっとやったな、シーマラソン的な感じじゃない。あれシーマラソンでもできない。あいいよ、俺と直に言うドラゴンさんとつくやつか。うわうわ何今の、あーもうミスプージュで、おトンピーさんあるぞこれ確定出しまった。そうタイガー2の距離をね、ステロ2のこのミスってしまったね。魔力あれカプコン側のあれでしょ、そういう誘いでしょ、やっちゃいなよっていう、そうそう気持ちよくなっちゃいなよ君って弱ショットを地上で踏ませても EX 確定、距離が近ければ移動上 EX とか確定する。痛いんだよねそれ。玉宮さん、玉宮さん、トンピさん楽しいでしょサガサガ。だからスト4の頃からさ、サガサガは頻繁に行われてたよね、あっちこっちで。青い人がエンドレス部屋、その人青い人って誰、クマさんじゃない、青さん、あ、クマさんか、あ、なるほどね。やばいね、今のとか弾飛んだら次の弾踏んだでござる。どういうことなの。あーおっと、キャノンが点灯してる、キャノンメーターが、キャノンメーター点灯してるけど、とりあえずゲージ1本出てる。まあ遠距離でもね、ただもう近距離で弾が打てない、こっちはクーマンさん、弾出せ見てるよ。ジロリアンが見てるさあ、バリンってね、今決め打ちじゃねえかよ危ねえ、先駆け先駆け、危ね危ね、完全あべ完全決めちゃったね。あーおーおおおマジやらかしいな、定評があるなやらかしい定評がある、ほんとにマジセンスいいそうな確かにセービングとかいらないんすから。ああタイパンってない、まだジロ行ってないですよ。そうだ、ことごとく失敗してるからね、そのなんかの作戦にジロに行こうっていう作戦に、謎のことだよ。あーこれは間に合わないか、言うてもこの辺いろんな意味ですよね。確かに確かに全2ビ、全2サガットだ、この小さい世界の中では俺はもう一度、もう一度、キャノンゲージ、あーあべ、あぶね、弾踏みみやさん、踏みみやこれキャノンキャノンで抜けれるな。画面がちょこちょこ止まる？ちょっと重くなってる。玉踏み屋さん。すげえ、いにき。